足元悪くなってきております。ゆっくり時計回りをしていただきますよ。ご協力お願いします。今年1年ありがとうございました。去年大変混み合っております。暗くなってきております。足元十分気をつけてゆっくりと進んでいただきますよ。ご協力お願いします。こちらは仙台北警察署です。ご進化周りは立ち止まらずに時計回り